スは2回戦4試合。第4試合には地震で大きな被害を受けた熊本の代表秀岳館が登場します。プロ野球はデイゲーム4試合、ナイトゲーム1試合です。パリーグ首位のソフトバンク、皆さんの体験をもとにですね、番組のオリジナルただし、はい、でもやっぱり全然梅干し入れるとか、あの水着切るが一つでも売れれば金っていうのが、うん、やっぱり普通の人と間してもさん終わりだ。個性豊かな論客たちが展開する正気なきトークバトル、話題のニュースと真剣勝負。ご意見はハッシュタグクーズ東京は鹿島アントラーズ広報が、これを見ると1990年代の前半。強い日差しと猛烈な暑さが続きそうです。では台風6号の情報を見ていきましょう。台風は現在北寄りに進んでいます。この後の予想です。東の海上を進む見込みです。北日本や東日本の海上を中心に影響が出る恐れもありますから、今後の情報に注意をしてください。では明日の天気詳しく見ていきます。高い気温が続いて鹿児島、熊本、最低気温が28度でしょう。夕方以降雨の降るところがありそうです。東日本です。広い範囲で晴れますが、午後は山沿いや東海地方でにわか雨がありそうです。北日本です。朝晩多少雲が広がっても日中は晴れる見込みです。秋田33度まで上がるでしょう。向こう1週間の予報です。名古屋から那覇です。土曜日日曜日も各地で晴れて猛烈な暑さとなりそうです。札幌から東京です。月曜日にかけて晴れるところが多いでしょう。火曜日からは曇りや雨のところもある見込みです。気象情報でした。ユーセブン今夜はこれで失礼します。失礼します。こんばんは。こんばんは。リオデジャネイロオリンピック大会6日目、日本はこの日だけで金メダル3つ、ね、大活躍の一日でした。この時間は日本選手の活躍を中心にハイライトでお伝えしていきます。はい、ゲストは前半に引き続き奈良奈々さんと宮沢ミシェルさんにお越しいただいています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや宮沢さん、ずいぶん見てみたいですね。いやいいね、スポーツはね、サッカーはちょっと残念だったけどねほとんど見てみたいです。泳いで投げて、こいでと。ポジションつけて。いいね。ありがとうございます。いかがですか？まあ体操が取ってくれたんでね、もう本当に良かったなっていう、ね。ちょっと危なかったんで、ちょっとヒヤヒヤしましたけど。はい、まずはその体操男子個人総合です。日本のエース内村航平選手とウクライナのベルニアス選手が金メダルをめぐって最後まで激しい戦いを繰り広げました。その試合の様子たっぷりご覧ください。会場のオリンピックアリーナは今静かに決戦の時を待っています。2日前日本の男子団体がアテネ以来の金メダルを獲得したこの場所で、今度は個人総合の頂点を目指しての戦いが始まります。さあいよいよ日本の内村航平です。個人総合連覇、そして団体に続く2冠達成を目指しています。得意のゆかから3回半ひねりから前方の1回半ひねり、 E 難度プラス C 難度、最初の着地は少し後ろにバウンドしました。1回半ひねりから前方の2回半ひねり C 難度プラス E 難度、まあ、少し硬いような感じですけどね。次は内村がポイントにしているところです。はい、2回半ひねりから2回ひねり D 難度プラス D 難度です。ここは 0.2 という高い組み合わせ加点が得られるところでした。成功しました。抱え込みのルドルフ着地を止めた。はい、ここまですごく張りのある演技ですね。そうですか。しっかり蹴ってる、一つ一つしっかり演技をしているような、そういう力強い演技。さあ最後少し息が上がっているようなところも見て取れます。難しい 6.9 の演技構成。さ
3回ひねり着地止めました。フィニッシュの着地はピタリと止めました。内村の真骨頂、アスタンドレイバー、白井選手の今、田中龍介選手。今日は内村を応援するように回っています。いや、さすがですね、本来の着地、最後やってきましたね。この今内村が組んでいる D スコア 6.9 という演技構成は、まあ、内村が上がるにかなりこうやはりきつい内容の演技構成だそうです、はい、ここも非常に難しいところです。ここは内村が最もポイントにしていた場所、まあ、前方での着地は非常に難しいと言います。まあ、予選もアンバスタートで、決勝もアンバスタートで、まあこのオリンピックでなかなか床のいい本来の演技が見れてなかったので、まあ1種目目ということで内村選手の本来のいい演技が見えましたね、はい、これは予選は 15.533 でしたが、それよりも高い点数が出てくるでしょうか。厳しい表情、あ、得点が出ました。15.766、はい、内村とベルナイフとの差は 0.733、 ベルナイフが6位というポジションです。トップの6人がいる一班の中では決してあんまの難度は高くありません。美しい展開でこういう高い点数を狙ってきます。セアトーリック D 難度、E 難度のブロック、綺麗な展開です。 E 難度のコンバインロス、 D 難度ウーゴニア、 E 難度3つ、はい、マジャレド、シバド移動、さらに動くマジャレド、後ろに動くシバド、そしてこれは点数が出そうな、はい、内村、いいですね、美しい演技をベルナイフの前に見せつけました。手応えをつかんだ内村、Dスコアは 6.2 しかないんですが、はい、やはり少し失敗すると、ベリアンスキー選手のように、まあ、8点台前半になってしまうんですよね、はい、ただ内村選手の今の演技のようにすると8点台、中盤とかあたりを狙えると、もうそのDスコアのアドバンテージはもう一気にひっくり返せるので、乱れという部分はほぼ見られなかったよ。そうですね、本当に美しい旋回を回し切りました内村です。米田さんからもあったように D スコアの部分は 6.2 と決してトップグループの中では高い点数ではありませんが、これだけの美しい演技で勝負してきます。体操界全体的に綺麗な演技を、評価していこうというそういう流れが見れますね、得点が出ました。 14.900、 大ローテーションまで終わりました。トップに内村ですが、ベルナイフが3位につけて内村との差が 0.1。 さあこの第1班2人目の演技者、内村航平です。力技の姿勢ですね、スイングから止めるとこしっかりと回っているので、そういうところを見てほしいですね。クリアがいなかった、決めがいいです。キャーガリなかった、決まってます、はい、同点10時。